ねえだーよー。ぬるり？アテネさんが来る1時間ほど前から待機しておりました。いやそれはキモくね。一瞬で鳥肌立っちゃったよ。どうしてくれんだ。アテネが早く来いって言ったから早く来たのに。でアテネ、今回やるゲームの説明してほしい。私が決めることなの？どうせ変なゲーム持ってきてるんでしょ。今回用意させていただいたゲームをざっくり説明しますと、森の中をうろうろしてもらうゲームです。ほらやっぱり変なゲームじゃねえか。そんな説明じゃ全く理解できないし、とりあえずやっていこう。へへへ、わっかりやしたー。え？は？ということでね、今回アテネさんには恐怖の森をプレイしてもらいます。いやー、リクエストが一番多いゲームだったんですよね。さあアテネ、始めちゃっても構わんのだよ。やだやだやだ、こんなゲームやりたくない。また私を騙しやがったな。アホでしか特徴のない自己顕示欲の塊野郎が。うわーすごい口悪い。でもさアテネ、視聴者の期待に応えなくていいの？いやそれとこれとは関係ないし。もしもだよ、もしもこのゲームクリアできたら、もう視聴者はホラゲーを進めてこなくなるかもしれないよ。視聴者だって鬼じゃないんだし。そうかな？うんうん、だから頑張るべきだよ。もうホラゲー進めてこないんなら頑張る。私、このゲームクリアしてみせるよ。いや、なねさんかっこいい。はぁ、それじゃ、開始しちゃうからね。ほーい。まずは何をしたらいいの？下に色々と表示されてるみたいだけど。簡単に説明しますと、バイクを修理するだけ。その部品を集めるために森をうろうろしなきゃいけないってわけだ。なるほど、ゲーム内容としては結構シンプルなんだね。それじゃ、パパッと森の中を探索しちゃおうか。怖いものが出てくる前に探せば大丈夫だからね。てかアテネ、このゲーム聞いたことないの？かなり有名なホラゲーだと思うけど。私が自らホラゲーを調べると。なに。いや、気のせいだよね。気のせいじゃなかったー。巨大な顔の化け物がこっち来てるんだけど。ねえ、無理。落ち着くんだアテネ。このお方はヨシエさんと言ってたな。こんな化け物の名前が知りたいんじゃないんだよ。無理ゲーだ。こんなゲームクリアできるわけがないよ。ああ、完全に心がぽっくり折れちゃってますね。じゃあアテネ、俺が道を教えるからその通りに行っておくれ。それならアベルがプレイしたらいいじゃん。私がプレイする意味ないよね。いやー、俺が操作しようとするとパソコンがシャットダウンするからさ。もっとマシな嘘はつけないのか？それでアベル、これからどうしたらいいのよ。とりあえずその道を U ターンして、道路沿いの脇道に行こう。来るな。間近で見たらアベルにそっくりだよ。ええー。アテネそこだよそこ。この道をまっすぐ進んだら一つ部品が落ちてるよ。おお、もう一つ目の部品ゲットできちゃうんだ。でもどうせまた何か出てくるんでしょ？ふんふんふーん。それはどうかな？なんだこいつ。まあ警戒しながら行った方がいいよね。ねえ、どこまで行けばいいんだ？びっくりさせないだ。ああ？ほらほらアテネ、一つ目の部品が置いてあるよ。いい感じなのでは？ビビるたびにあんたへの怒り度が増していて、マジで？ああ、ヨシエさんで待ちしちゃってるね。ヨシエさーん、ああ、そうぼー。これ積んでるよね。確実に積んじゃってるよね。いやアテネ、ここ実は打開する方法がありまして、まずヨシエさんをこちらにおびき寄せ、今部品が置いてあった倉庫でぐるっと回って巻くのです。なるほど、その手があったか。てばか、そんなことが私にできるわけないでしょ。あ、これ意外と簡単だわ。なんですと？まさかの一発で成功させちゃうなんて、アテネこのゲームの才能があるのでは？いらない。それ世界一いらない才能だからね。それでアベル、これからどうしたらいいの？この道を出てすぐ右に階段があるから、まずそこから上に行こうか。わかった。これね、ここの階段を登っていけばいいのね。でここで朗報。この階段の上は安全ゾーンだから安心してくれ。お、マジで？このゲームにも一息つける場所があったとはね。でもこれ特に何も置いてなく、ごめんアテネ、懐中電灯の説明忘れてた。気絶しちゃってる。お前騙しやがったな。上に行ったら安全って言ってたよな。いやいやあれは違うくてだね。左上の懐中電灯の充電が切れたらゲームオーバーになっちゃうの。それはさすがに鬼畜すぎない？もたもたしてたら確実に殺されるってことじゃん。まあそういうわけだから、急いで部品回収をなしゃす。この先は本当に安全ゾーンだからさ。全然信用できないけど、とりあえず進むか。うわぁ、見るからに怪しい建物があるよ。ここで電池を補充できるからね。なかなかのありがたやーな建物だよ。まあ、確かに化け物がいるわけじゃなさそうだね。てかまだ3つ部品残ってるとか無理じゃないこれ？大丈夫。波に乗れたらさっくりバチコリと攻略できちゃうからさ。なるほど、波に乗れればの話ね。お、2つ目の部品ゲットだ。え？ロッカー潜伏おばさんだー。あれ？吉田さんじゃないですか。このゲーム唯一の癒しである吉田さんだよ。あ、電池くれた。化け物以外もちゃんといたんだね。へぇ。ヨシエさんが上に登ってきたみたいだね。
吉田さんと俺がイチャイチャしてるから焼いたのかな。黙れ黙れ黙れ。アベル、ここは安全って言ってたよね。アベル嘘ついてない。アベル本当、上には登ってくるけど、この建物には入ってこないから安心して。じゃあ早いうちに下に降りちゃった方が良さそうだね。それでアベル、道路の奥に来たけどここからどうするのよ。バイクを修理しても道を確保しておかなければいけない。なのでこの先の閉まってるドアを開けとこうってわけ。おお、ドアを開けさえすればいいだけなのね。顔面が来る前に急がないとだ。あ、右側の方から行かないとダメだよ。こっちからじゃ左側のドアは開けられないからね。こんなのバイクで突っ切ればいいだけじゃないの？いちいちこんな面倒なことしなくて。はぁ、ごめん言い忘れてたわ。ここにも化け物出るから気をつけてね。お前マジで殺す。このゲームが終わった後覚えとけよ。ほらほら当てね。右から回ってかないと捕まっちゃうよ。やだやだやだ。入り組んでてめっちゃ移動しづらいんだけど。お、いいんでない？このまま行けば捕まらずに出られちゃうよ。手がめっちゃ震える。来てる来てる。アベル早く壁になって。いや当てね。そこの扉を進めば、ゴール。はぁ。はぁ、心臓がバクバクしてて思考が回らない。ほら当てね。もたもたしてると吉江さんが来ちゃうよ。次の場所にレッツゴー。帰りたい。お次はそこの迷路ゾーンだね。左に沿って進んでたら何かあるから適当にゴーゴーゴー。お前説明適当にするなよ。これだけやって死んだらマジで発狂するからな。うん、俺にも被害来そうだから説明頑張ります。あ、そこ左側に行ってね。おいおいおい、もうこれ出てくるやつだよ。もう私わかっちゃったよ。あ、ちゃんとこの道覚えててね。結構ここら辺入り組んでるからさ。そういうのは任せてちょうだい。私道とか覚えるの結構得意だからさ。お、それなら安心だね。おおおおおお、やったー、三つ目の部品来たー。ぎゃー、死にたくない死にたくない。ここまで頑張ったのにここで死ぬとかありえない。普通に進んでたら追いつかれることはないから、しっかりと正しい道を進むんだよ。来てる？後ろに来てるよ。あー、これはまともな思考ができてなさそうだ。視聴者のみんな、アテネが正しい道を進めることを祈りましょう。絶対死ぬわけにはいかない。お願いだから逃げ切らせて。ここどこだっけ？私最初どこ通ってきたんだっけ？ああ。いやだ、やめてこないで。な。ああ、また一からやり直しだ。アテネの精神がやばいことになりそうだね。あ、あのアテネ、大丈夫？殺せば、いいんだ。え、何言ってるの？殺せばいいんだよ。そうだ、全員殺したらいいんだ。殺されるなら、殺しちゃえばいいんだ。やばいやばいやばい。アテネの精神がおかしくなって闇落ちしちゃったよ。ははは、はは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 は。アテネ、落ち着いた？うん、落ち着きました。じゃあそこに積み上げてある岩を登って進んでいってくれー。その先にガソリンが置いてあるからさ。ふう、これで一応全部のアイテムの位置は把握できたわね。多分さ、これタイヤを回収するのは最後の方がいいよね。うむ、タイヤが一番難易度高いからね。でぶっちゃけこのガソリン取ってタイヤ回収できたらあとは楽々だよ。それをするまでが楽々じゃないんだよな。それでアベル、先に聞いておくよ。ガソリン取ったら化け物出るよね。あー、ところで当てね。今ツイッターで話題のさ。答えないと寿命が縮むことになるよ。出ます。そして先に言っとくと、来た道から来るから戻っちゃダメだよ。つまりこの道をまっすぐ進んでいけばいいんだ。たまにはアベルも役に立つじゃない？俺はいつだって役に立ちまくってるからね。おー、化け物の顔を拝むことなく脱出できた。私も成長してるってことだね。オイルの回収も終わったから、あとはタイヤを取って逃げるだけ。ああ、緊張してきた。ちゃんと道は覚えた？他の部品の準備は終わってる？歯はちゃんと磨いた？遠足前のお母さんかよ。いやあ、しっかりと顔見ちゃった。最悪だよ。絶対夢に出てくるよ。まああとはこの迷路を抜けてバイクの元に行くだけだし、実質クリアしたようなもんだね。気の抜けたこと言ってんじゃないわよ。私の後ろには化け物がいて、迷路を抜けた先には顔面がいるんだからね。頑張れ頑張れ、あってねー。やばいやばい、道がよくわかんなくなっちゃった。こっちで合ってるとは思うんだけど、およ、完璧終わったと思ったんだけど、華麗な旋回により生き延びたったね。先回りしてると形悪すぎるだろ。化け物のくせにアベルより知能高いとかどうなってんだ。あへぇ、来た来た来た、やっと迷路から抜け出せたよ。あとはバイクに乗り込むだけだ。いやー、果てしなく長い森の探索だったね。やっと私は解放されるんだ。終わったぞー。さあ当てねよ。バイクでこの恐怖の森から抜け出すんだ。俺たちの明日はもう近くまで来てるぞい。そんな急にバイク運転しろとか言われてもー。あ、このために左側のドアを開けたのか。そういうこと。あ、ちなみに言っとくと、これどこかにぶつかって事故ったらまたやり直しだからね。はぁ、そういうプレッシャーになることを運転中に言わないでよ。危ない危ない危ない。ということで、恐怖の森から脱出成功だー。終わったんだ。本当に終わったんだよね。うむ、正真正銘ゴールしたったよ。さあてね、ゴールした感想をお聞かせ願おうか。そうだねー。
とりあえずアベルを殺してやりたいぐらいに憎悪が膨らんだね。ええー、